はいどうも皆さんおはようございます。こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日なんですが、またスキルをですね、悪用していきたいと思っておりまして、本日悪用していくスキルはこちら、ドローリザ。自分の最初のターンの、メインフェーズに、開始時に使用できる手札を3枚デッキに戻して、次のターンの通常のドローが3枚になるっていうことで、これ正直書いてること何言ってんの、なんかあんま何もできないじゃんって思うじゃないですか。これだって3枚戻してさ、3枚ドローするんだから、結局アドバンテージ稼いでないし、3枚戻して4枚ドローするんだったらわかるよ。3枚戻して4枚ドローじゃなくて、3枚戻して3枚ドローしてたらあんまり意味がないと思うじゃないですか。今回ですね、このスキル悪用できるモンスターでもいましたよね、デュエルリンクスには。それがですね、バブルマンって言うんですけどこのモンスター手札が1枚、こいつ1枚の場合は特殊召喚できるんですよ。でしかも特殊召喚に成功して他にカードがなかったら自分のフィールド上にね、なんで、2枚ドローできると、この効果を使って丸2番の効果で。だからこれドローリザーブを先行で発動して手札を1枚にした上で、バブルマンを特殊召喚すると実質強力なツボ打てるっていうことですね。実質強力なツボです。だから要はこのスキルは実質的にバブルマンを入れておくことによって、先行であれば強力なツボができると、まあ、そういうことなんですよ。結構ね、このギミック面白かったです、使ってて。まあ、一瞬だけ、バブルマンが、2ドローしてくれるだけなんで、まあ、3枚になっちゃうんですよ、先行、手札が、実質ね。なんで、一瞬ちょっと耐えなきゃいけないですけど、3ターン目は必ず1枚アドバンテージ稼いで、カード6枚で、スタートできますんで、6枚、じゃあ、1、2、3、4、5、6枚じゃない、6枚でカードでスタートできますんで、割と強いです。まあ、強力なツボ打ってるみたいなもんなんで。で、高校だったら、まあ、ちょっと正直、腐っちゃうんですけど、スキルは。ただね、これで使っていて結構面白かったなと思ったのが、まあ、もちろんサメの領域みたいに、ディーバーからなんか重装兵絡めて、重装兵を巻き込んだ潜むのとかはできないんですけど、これ縛りないんですよ。特にその水属性じゃないといけないとかないので、レベル4結構簡単に並ぶから、例えばね、デッドリシンとか、あとローチとかあとこれコアベージとか、こういうモンスター出せるんですよね、レベル4から。しかもなんかこいつ特殊召喚できるでしょ、レベル手札1枚やったら。でさらに、サイレントアングラーも特殊召喚できるよっていうことなんで、結構特殊召喚多いかなと思って、なんで使ってみるとね、意外と対応力があって面白いっていう、そんな感じのデッキになってます。はい、ドローリザーブのね、強さをね、皆さんに見せていきたいなと思いますので、早速デュエルやっていきましょう。デュエルスタンバイ。ユズミラー来た。融合する乙姫、なるほど。融合する乙姫。融合する乙姫。はあ。なるほど。ソプラノとローズが1枚追加される。なるほどね。で、ブルームディーバーを1枚追加する。乙姫のスキル使ってない人かな。はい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 、なるほど。多分ね、それ乙姫のスキルの方が強いですよ。とりあえずスキルは増しますね。さあ、まずはドローリザーブ。俺はドローリザーブの効果によって手札を3枚戻していくぜ。急にアドソンムーブで、バブルマンを特殊召喚、バブルマン効果増、2枚ドロー。なるほど。バブルマン召喚、これどうしよう、効果増落としちゃうんだけどな、効果増落としちゃうんだけど、2体で、まあ、スパイディですかね、これスパイディか、一体スパイディだな、一体スパイディ出して、で、スパイディ2体並べてるとかいい説もあるけど、まあ一応さすがにスパイディで、スパイディ特殊でセットエンド。さあ一旦カード2枚で受け切る相手のデッキは、まあ、スキルがね、歌姫から乙姫っていうスキルがあるんですけど、ゆずちゃんのよかったら幻想のなんだ、動画見てもらえば分かると思うんですけども、めちゃくちゃ強いんですよ、あのスキルで。あのスキル使った方が基本的には強いと思いますね。なるほど、なんか珍しいモンスター出てきましたね。はいはい、どうぞ。なんか2体分になるみたいなやつですよね。でカノンの、はい、カノン特殊、まあ、これ幻想がいる場合特殊召喚できるっていうモンスターですね。はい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 、はい、了解です。一旦に一度、幻想の守備表示形式を変更できる。でカノンの効果、なるほど、はいはいはい、でそれ守備表示にできると。なるほどですね、面白いですね。はあ、ターンを終了。おわ、本当にこのデッキは幻想か。俺の知ってる幻想はこんなに弱くないぞうおードローしすぎ、ドローしすぎ、俺はカッターシャークを召喚。
サステージェって言いながらカッターシャーク出てくる意味わかんないけど、サステージェって言いながらカッターシャーク出てくるの意味わかんなすぎるけど、でサイレントアングラー特集で、まあ2体でエクシーズ、まあもう一回スパイディでもいいけどこれね、さすがに伊達上がるから深淵か、スパイディでいいんじゃない、もう2体でスパイディで、スパイディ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 、えい、エクシーズ召喚リバースカードで、えい、えい、ブルームとか出さないの甘いじゃない、えい、えい、やーちょ、せめてブルームディーバー出そう、あとそのスキル多分アドソンだからやめた方がいい。さあお相手の方止まる、あ、彼氏だ、彼氏、彼、これあれですね、夫婦喧嘩ですね、これ実質夫婦喧嘩と言います。3枚のカードをデッキに戻して、で、エレメンタルヒーロー、バブルマンを特殊召喚、2ドロー、ひょいひょい、なるほど。サイレントアングラー特殊召喚、まあ、スパイディーかな、ここは。一回スパイディーですかね。まあ、一旦スパイディーで。レベルの重さにしたいで、オーバーレイ、FCS 召喚、皆様ご注目って言いながらなんか全然関係ないモンスターが出てくるの、ちょっとなんか微妙になんか違和感あるけどね。さあどうするんでしょうか、ゆうやくん一体何できてしょうか、ああ、あ、弱えな弱えな、波紋のあぶね、波紋のバリアップラ、さあドロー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 しすぎで、カッターシャークの効果を発動、カッターシャークのここでカッターを選択し、これによってサイレントアングラーを特殊召喚し、そしてレベルのモンスターに対してオーバーレイタが欲しくエクシーズ召喚、デッドリー、あーデッドリー、サメデッキからデッドリー出てくるとは思わなかったでしょうね。このスパイダーシャークとデッドリーシーンが並んでるシーン結構なんか熱くない、これ。さあお相手の方出た、夫婦喧嘩、夫婦喧嘩この対面僕夫婦喧嘩って呼んでます、あ、いいですね、これスキル発動はドローリザーブ、ドローリザーブの効果によって俺は手札を3枚戻して、そしてエレメンタルヒーローバブルマンを特殊召喚、バブルマンの効果発動、強欲なツボ、なるほど。で、サイレントアングラーを特殊召喚、で2体のモンスターでオーバーレイ、まあスパイディーシャークでしょうかね、スパイディースパイダーシャーク特殊召喚、さあステージへ、モンスターをエクシーズ召喚、ステージへってすげえ気持ち悪いもんそれでもらうで、セットエンド、さあユウヤ君は一体どんなデッキなんでしょうか、まあペンデラムデッキだっていうことは分かりますね、このスキルを使っているってことは、このスキルを使ってペンデラムデッキじゃなかったら怒るんで、さすがにレディーズ&ジェントルメンって言ってくるパターンですか。さあ一体全体何デッキでしょうか。まあそんな言うてそんなに困んないですけどね、ペンデュラム、あのサイクロンあるからまあギリ、龍脈はいいわ、龍脈はいい、龍脈はいい、龍脈はいい、ペンデュラムスケールをセッティング、レインボーズ、これサイクロンって割った方がいいね、これ万が一あるんでね、どっちだろうな、レインボーズかな、さすがに8、さすがに8、スケール8、さすがに割っといたらいいんじゃないかなっていう説。ペンデュラムスケールをセッティング、あ、あれ、あー、あれ、あ、魂のペンデュラム天空に描け、ちょ、ゆうやくん、じゃ一回落ち着いて、やばいモンスター出さないでお願い、2体、やばいやばいやばい、2体、やばい、ふっ、あー、召喚、だー頼んだぞ、モンスターをアドバ、モンスター効果発動、強っ、リースタルウェポンで除外してるよかったやん今、なんでライザーの子がわざわざ使ったんだよこいつ、ガッツくわー